はい、どうも皆さんこんにちは、ララモです。8月のまあ初めぐらいにちょっとね、椎間板ヘルニアになってしまって、腰をねちょっと痛めてしまってたんですけども、なんとかちょっと良くなってきて、まあただまあ椎間板ヘルニアやる前とはちょっとほど遠い感じはするんですけども、それでもだいぶ良くなってきました。で、まあ、この前動画投稿した愛会の C036、それからマガオシ K3 なんかは、まあ、商品提供していただいたものなんで、やっぱり、まあ、厳しくはないんですけども、緩くまあね、これぐらいに投稿しましょうみたいな、締め切りみたいなのが一応あって、だからもう本当に痛い状態で撮影したんですよね。一番最初のその、あれ、同じタイミングで、同じ日に動画撮ってるんですけど、あの二つの動画。開封の動画の時は、髪もまだ長くてね、帽子かぶってた時は、腰は全然痛くなかったんで、まあ、結構普通に元気な時ですよね。なんだけども、途端にこう感想を述べるシーンになった途端にちょっとこう髪の毛は短くなってるし、なんかちょっと若干老けた感じになって、明らかにこうやつれた感じになってたと思うんですけども、あれはね、もう本当に腰が痛い時に動画撮ってて、もう締め切りから逆算するともうこのタイミングで動画撮らねえとちょっとまずいなと。編集もね、腰痛くてなかなかできないから、多分もう今撮らないともう間に合わないっていう風な状況で撮ってるんですよ。だからもう腰が痛くてしょうがない時に撮ってるんで、だいぶちょっとまあ無理してたところありますよね。なんかちょっと、やつれてる感はあるかなって感じはしますよね。だからだいぶしんどかったですね。でもそれでもやっぱこう提供いただいた、僕もまあ好き勝手ね、正直に言わせてもらってるんで、特に愛会の C036 なんかね、パッケージがまあ、ダセーとか、まあ、言ってしまってますけども、まあ、ダセーもダセーからダセーって言ってるんですけども、ダサいって言ってるその動画をね、まあ、ツイッターでまあ宣伝するためにツイートしたんですよ。そしたらそのツイートをね、愛会の公式ツイッターなのかな、愛会ジャパンさんがね、リツイートしてましたね。まさかこう、愛会の公式ツイッターにリツイートされるとは全く思ってなくてですね、ちょっとドキッとしましたね。ダセーって言ってるのどう思ってリツイートしてくれたんだろう。動画の内容見ないでリツイートしたのか、それとも見てリツイートしたんだかわかんないですけども、ちょっとドキッとしましたね。別に悪いイヤホンじゃないですよ。愛会の C036 は結構いいイヤホンだなというふうに思ったんで、ただまあパッケージがダサいなと思ったんですけども。だからね、まあ、正直に、言いたいことを言うっていうことはね、やっぱりね、そういう締め切りとか、やっぱしっかり守んなくちゃいけないと思うんですよね。締め切りは守んねえ、なんか言いたいことは言いまくるじゃねえ、ちょっとダメじゃないですか。だから、腰痛いの我慢して、頑張ってやりました。もういいイヤホンだと思うんだよね、二つとも。決して悪いイヤホンじゃないと思うし、やっぱり良さそうだなと思ったから、商品の提供のご依頼をまあ受けた形になるんで、結構ね、いろんなイヤホンの、紹介の動画を作ってくださいっていうの結構依頼受けるようになりました。やっぱり KZ の ZS5 とか ZST とか、まあ僕のチャンネルの規模の割にね、結構な再生回数出てるんで、やっぱりちょっと注目いただいてるのかなっていう感じはしています。ただだからといってね、何でもかんでも依頼受けてるわけにもいかないんで、だから今回受けたその2つの2機種は結構面白そうだなというのがあったんで、まあ、受けたんでね、結構おすすめできるんじゃないかなとは思います。で、腰痛いまま動画撮って編集して頑張って出して、で次の週がね、まあライブが2本入ってたんですよね。でライブっていうのは、僕はバンドでギターやってるんですけども、ライブっていうのは2、3ヶ月ぐらい前にもう予定が入っちゃうんですよ。ライブの予定が入るんです。なので断れないというかね、もうちょうどもう何週間まあ、1ヶ月切ってたぐらいだったんで、腰が痛くなったのが分かったのね。だからもう今更もう断れないというか、多少腰が痛くてもね、もう出る覚悟でいたんですけども、やっぱりね、結構正直なこと言うと結構痛かったです。痛い状態だったんですよ。結構常にこう立ってようが座ってようが常にこう鈍痛がするような感じ で痛み止めも飲んで、痛み止めの湿布も貼ってね、でコルセットもして、ライブハウスに行ったって感じなんですけども、ただメンバーにはね、あんまりこう痛い痛い言うてもしょうがないんでね、なんか士気が下がるというかね、やっぱあんま痛い痛い言ってると、あんまいい雰囲気になんないなと思って、まあ、意外と大丈夫みたいなこと言ったけども、実は結構痛かったですね。だからやっぱりこう YouTube やるにしかり、こうバンドやるにしかり、まあ、仕事もしかり、やっぱある程度責任が伴うなっていうのを結構最近感じました。最近感じましたっていうか、その、椎間板ヘルニアになって感じましたね。YouTube もまあ自分勝手にやっていいものだと思うんですけども、やっぱそういう提供が
商品提供とかやっぱり関わってくるとね、ちょっと責任が出てきますよね。まさに商品紹介っていうのはやっぱり責任が伴いますよね、やっぱりね、多少は。僕の紹介動画を見て ZS5 買いましたっていう人も結構いてくれるんで、やっぱり嬉しいなとは思うんですけども、やっぱり間違った情報を出しちゃうとね、やっぱり困るんで、そこはちょっと難しい、やっぱ責任がある程度ね伴いますよね。ただこうAmazon アソシエイトっていうんですか、その Amazon で僕のその貼ったリンクから商品を買えば僕にちょっとこう紹介の報酬が来るみたいな、よく YouTuber さんがやられてると思うんですけども、あれは僕はやってないんですよ。それは最終的に買うって決断したのはそのまあ皆さんなわけですから、もう僕はそこの部分に一切責任は負うつもりはないという、まあ、てか負えないという、まあ、僕の独自の考え方で、多分 Amazon アソシエイトっていうのは今後やることはないと思いますね。だから YouTube やってて、収益があるのは本当に、再生してもらったその広告収入だけなんですよね。そんなにYouTube の活動してて儲かってないです。もうそんなにっていうか全く儲かってないですよね。だからこそやっぱりこうアンダー5000のイヤホンにこだわっているわけですよね。アンダー5000のイヤホンじゃないとこう再生回数にその応じたその収益っていうのがほとんどその見合ったものがもらえないわけですよ。多分アンダー5000の、まあ、5000円のイヤホンを紹介したとしても多分2000円ぐらい元が取れればいいぐらいなんですよ、僕の動画の感じで言えばね。ちょっと厳しいですよね。だから1万とか2万とかの紹介しちゃうと、ちょっともう本当に僕のお金がねもうカツカツになっちゃって、もう紹介すればするほど赤字でもうどうしようもなくなっちゃうんで、やっぱりアンダー5000にこだわってるのはやっぱりそこですよね。あとはやっぱりそのイヤホンってやっぱりその iPhone に付属しているイヤポッツとかね、そういうスマホとかに付属しているイヤホンを使ってる方が大半だと思うんですよ。あとはもう本当にもう700円ぐらいのね、本当安いの使ってる方がほとんどだと思うんです。そこからやっぱりステップアップする上でやっぱり5000円台の、まあ、アンダー5000のイヤホンっていうのは非常にまあ魅力的な部分がありますよね。だからこそやっぱりそういうイヤホンに興味を持ってもらう、まあ、きっかけになるような動画を作りたいっていうのがやっぱり一つあって、やっぱアンダー5000にこだわってるという部分もあります。特にそのブログですよね。やっぱりイヤホン系とかヘッドホン系ってやっぱそのレビュアー、そのブログやってるレビュアーさんが比較的多いと思うんですよね。すごい多いと思うんです。だけど YouTube ってそんなに目いっぱいそのイヤホンヘッドホンの紹介をしている YouTuber さんってそんなに多くないんで、やっぱりそういう意味ではやっぱ需要があるのかなと思って僕もやり始めた部分があるんで、やっぱそこはやっぱりこだわっていきたいですね。だから5000円台のヘッドホンとかイヤホンの紹介をすることにちょっとこだわっていきたいなと思ってますね。だからこうアンダー5000のイヤホンばっかなんで紹介してるんですかってよく質問来るんですけども、そういう理由があります。もともとその元がまず取れなくて、紹介すればするほどきつくなっちゃうんで、やっぱアンダー5000ぐらいが僕の今の YouTube のその規模的にはもうそれが限界と。あとはまあそういうステップアップする上でそのきっかけになるようなイヤホンに興味持ってもらえるような動画を作りたいなっていうのがまず一つありますね。やっぱ結局その僕の動画見て ZS5 買いました、 ZST 買いましたとか、キネラの BD005E 買いましたっていう人が比較的多いので、そこはやっぱりすごく嬉しいなっていうふうに思いますね。今まで買ってきたアンダー5000のイヤホン買わなければね、そこそこ3万円ぐらいのイヤホンは買えると思うんで、確かにやっぱりなんでそんな買ってんのって思う人もいるだろうなと思ったんで喋らせていただきました。僕が欲しいっていう気持ちもあって買ってるんだけども、やっぱりその YouTube で紹介したいっていう気持ちもあって、やっぱりアンダー5000買ってるっていうのがありますね、やっぱりね。だからこう年末とか、まああたり年末年始ぐらいかな、あたりにやっぱりちょっとなんかアンダー5000のなんかランキングとかつけたいですよね。その僕の完全な主観になってしまいますけども、そういう動画も撮りたいな、せっかくやってるんだったら。でそこからね、ちょっとチャンネルの規模がなんか大きくなってきて、ある程度ね、再生回数がある程度安定的にこう出るようになってきて、じゃあもうちょっと高いものでも、なんとか活動できるだけの目処が立てば、もうちょっとね、上のランクも、イヤホンやヘッドホンもね、手出せるかなっていう感じなんですよね。だからそういう、まあ、目標みたいなのを持ちたいなというふうに思いますね。規模がでかくなれば、値段がいいのをね、手出したいかなというふうに思ってます。そんなところかな、その本音、ちょっと今日本音でちょっとなんかいろいろベラベラ喋ろうかなと思ったんですけども、そんなとこかな、特になんか、あと質問来てたのあったかな。あ、そうそうそう、なんで急に顔出しし始めたんですかっていう話ですよね。もともと僕はまあ顔を出すつもりなんか一切なかったわけなんですけども、やっぱり顔出ししてないとね、やっぱりなんかこう、
怪しそうな雰囲気になっちゃうんですよね、どうしてもね、やっぱりね。うん、人ってやっぱり顔が見えないとやっぱちょっと怪しい感じになっちゃうのかな、やっぱわかんないけども。それはやっぱりこう自分で見ててもやっぱり過去の動画と比較してやっぱりすごくそう思うし、やっぱり初めてこうイヤホン、アンダー5000のイヤホン買おうと思ってる方向けに動画を作ってる以上、やっぱり多少の親しみ感は出した方がいいのかなというふうに思って顔出しし始めました。特にやっぱりなるべく簡単にご紹介させていただこうと思ってはいるものの、やっぱり内容としてはそこそこ難しくなってしまうわけですよ。例えばハイブリッドイヤホンとかね、ドライバー云々なんてね、知らないしね、普通ね。うん、まあいや、まあドライバー云々とか、まあコーデック云々とかなんていうのはね、多分知らなくて普通だと思うんで、なのであんまりこうベラベラそういうのを複雑に話してしまうと、やっぱりこう見にくい動画になってしまうと思うんで、そういうところ気をつけていきたいなと思って、やっぱりこうなるべく親しみやすい動画を作ろうということは、なるべく分かりやすい動画を作ろうと思ってテロップも多めに入れたりとかしてますね。僕の動画はやっぱり結構その猛者の方が見てくださってるんで、やっぱり僕よりもはるかにね、イヤホンヘッドホンに詳しい方っていうのがたくさんいらっしゃると思うんですけども、詳しいイコールやっぱりね、分かりやすく動画を作れるというわけで、分かりやすくその人にこう説明できるっていうわけではないわけですよね。僕の方が詳しくないとは思うんですけども、それでもやっぱなるべくね、こうテロップを多めにしたりとか、ちょっと分かりやすくへり下って、分かりやすい動画を作っていきたいなというふうに思います。それはね、今後も変わっていかないかなというふうに思います。だからちょっとね、猛者の方にちょっとこれはこうだっていうふうに結構ねコメントいただくこともあるんですけど、それは本当にありがたいことですね。そこで僕もしっかりと学んで、またこう分かりやすく、動画作れたらいいかなっていうふうに思ってます。うん、そんなとこかな。はい、ということでですね、ちょっと本音でいろいろベラベラ話そうかなと思って動画撮りました。で、次の動画ではですね、ちょっと何の次イヤホンとかヘッドホンとか紹介しようかなっていう動画をちょっと撮りたいかなというふうに思います。まだね、何も次紹介するの買ってないんですよ、実は。その、これ欲しいな、あれ欲しいな、あれとか面白そうですよねとかいう話を次の動画でしようかなというふうに思います。それではどうもありがとうございました。ラモアでした。